声の広報八街ナンバー823平成31年2月15日号をお送りいたします。発行八街市編集総務部秘書広報課発行日毎月1日15日郵便番号289-1192千葉県八街市八街保35番地29電話043-443-1111ファックス番号043-444-0815ホームページ https://www.city.yachimata.lg.jp/協力八街市社会福祉協議会制作八街市朗読グループやまびこ2月15日号の主な内容は第28回公民館祭りを開催します。防災行政無線などを用いた全国一斉の緊急情報の伝達訓練、八街市避難行動要支援者避難支部全体計画案の意見を募集、ヘルプカードを配布しています。みんなの広場、町の話題などです。それでは本文に入ります。第28回公民館祭りを開催します。公民館祭りは中央公民館を利用しているサークルやグループが一堂に会し、みんなで作る公民館を合言葉として日頃の成果を発表公開し、地域の方々とのコミュニケーションを図るため開催します。展示、発表、模擬展などバラエティに富んだ催し物が盛りだくさんです。休日のひとときを家族や友人と楽しく過ごしてみませんか。日時、3月2日土曜、3日日曜、午前10時から午後3時30分まで。場所、中央公民館。舞台発表、大会議室舞台での発表、和太鼓、ヒップホップダンス、カラオケ、フラダンス、手話ダンス、舞踊、大正琴、詩吟、尺八、民謡、麦付き踊り、スクエアダンス、リトミックなど。ふれあい発表、一緒に体験してください。人形劇、フルート、マジック、尺八、合唱など。ふれあい展示、作品展示と体験教室、川工芸、山野草、トールペイント、アートフラワー、陶手芸、ちぎり絵、似顔絵、陶芸など。展示、作品の展示、華道、書道、油絵、水墨画、水彩画、色鉛筆画など。模擬展、焼きそばやフランクフルトなどの販売、その他社会福祉団体による食べ物などの販売。問い合わせは中央公民館、電話 443-3225。前年度の公民館祭りの様子が写真に掲載されています。子どもたちがヒップホップダンスを踊ったり、大正こその演奏をしている写真が掲載されています。防災行政無線などを用いた全国一斉の緊急情報の伝達訓練、地震や津波、武力攻撃などの緊急情報を瞬時に皆さんへお伝えするため伝達訓練を実施します。八街市の実施日時及び伝達訓練は次の通りです。実施日時、2月20日水曜午前11時ごろ、
情報伝達手段、防災行政無線の試験放送、八街市内47カ所に設置してある防災行政無線から午後5時、11月から3月は午後4時30分に実施しているチャイムと同じくらいの音量で、次の放送内容が一斉に放送されます。放送内容は、これは J アラートのテストですを3回、こちらは防災八街です、防災行政無線チャイムです。なお、八街市以外の市町村でも様々な手段で情報伝達訓練が実施されます。また J アラートとは、緊急情報を国から市区町村へ人工衛星などを通じて瞬時にお伝えするシステムです。防災行政無線が聞こえにくいときにご利用ください。防災行政無線の聞こえにくい地域にお住まいの方に、フリーダイヤルサービスと八街メール配信サービスを提供しています。利用方法は次の通りです。フリーダイヤルサービス、電話 0120-609-119、 防災行政無線で放送した内容を聞くことができます。八街メール配信サービス、防災気象情報、防犯情報、各種講座、イベント情報などの情報を電子メールで配信しています。登録方法は次の通りです。QR コードを読み取る。 QR コードが出ております。登録サイト、パソコン https://servicemail.com/yachimata/member/。携帯の登録サイト https://servicemail.com/yachimata/。 詳しくは市ホームページをご覧ください。問い合わせは防災課、電話 443-1119 へ。八街市避難行動要支援者避難支援全体計画案の意見を募集。本市では大きな災害発生に備えて自ら避難することが難しい方の避難確保をするため、支援を要する方、避難行動要支援者の把握や避難支援などを行うための基礎となる避難行動要支援者名簿を整備しています。さらに実効性のある避難支援体制を構築するための本計画案を作成しました。本計画案に対して市民の皆さんから広くご意見をお伺いするため、パブリックコメントを実施します。パブリックコメント、募集期間2月15日金曜から3月18日月曜。閲覧場所など、高齢者福祉課、障害福祉課、老人福祉センター、南部地域包括支援センター、月曜から金曜日、市役所ロビー、土曜日曜日、中央公民館、図書館、スポーツプラザ、開館日、市ホームページ。意見提出ができる方、市内在住、在勤、在学の方、市内に事務所、事業所、法人、その他の団体がある方、本案件に利害関係のある方。意見の提出方法、氏名、団体名、所属している場合のみ、住所、電話番号を市が指定する書面に記入し、高齢者福祉課へ持参、郵送、
ファックス、E メールのいずれかで提出。提出先、郵便番号 289-1192、八街市八街保35番地29、ファックス 443-1742、E メール kofuku@city.yachimata.lg.jp。 お問い合わせは高齢者福祉課まで。電話 443-1207 へ。2月24日日曜午前11時から1分間防災行政無線を合図にシェイクアウト訓練を実施します。市税など滞納した方に自動音声による電話催告を実施しています。市税など納期限を過ぎても納付の確認ができない方を対象に自動音声による電話催告を行います。発信専用番号 312-6155、 自動音声内容、女性の声で未納のお知らせと納付の催告です。お問い合わせ納税課、電話 443-1115、 電話 312-6155、 この電話番号で自動音声による電話催告をしていますというご案内が電話のイラストとともに載っています。農地利用最適化推進委員の募集。農地利用最適化推進委員に欠員が出たため次の通り推進委員を募集します。募集人数1人、なお担当地区は2区、7区、大東区です。任命期間、任命日から平成32年7月19日まで。推薦募集の資格、農業に関する知見を有し、農地利用最適化の推進など農業委員会業務を適切に行うことができる方。募集期間、2月15日金曜から3月15日金曜まで。申し込み方法、所定の推薦応募用紙に必要事項を記入し農業委員会事務局へ提出。募集要領、応募用紙などは市ホームページからダウンロードできます。農地利用最適化推進委員は地方公務員法による非常勤の特別職となり、業務には守秘義務が伴います。お問い合わせ、農業委員会事務局、電話 443-1483。 八街市社会福祉協議会コラボ企画、誰もが暮らしやすいまちづくりセミナー。子育てや高齢者の生活支援、防災など、これからの地域福祉をどのように充実させればよいのか、地域で活かせる人材や資源をうまく活用して、みんなで協働してまちづくりに取り組むためには、どんな方法があるのか、市内の活動事例や福祉と協働の専門家からのアドバイスを参考に、みんなで考えてみませんか。日時、3月16日土曜、午後1時30分から4時30分。受付午後1時から。会場総合保健福祉センター。内容はクロストーク、千葉大学教授関谷昇氏、順天堂大学専任准教授松山武氏。実践発表、ロック地区社会福祉協議会、医療法人社団清和会長谷川病院、ママの輪、ミニワークほか、対象地域福祉または共同のまちづくりに関心のある市民の方、定員100人、申し込み順です。なお手話通訳保育を希望される方は3月8日金曜までにお申し込みください。申し込み問い合わせ先、市民共同推進課、電話 312-1140、 ファックス 443-1742、 E メール shi
minkanmatsuri@city.yachimata.lg.jp 八街市社会福祉協議会、電話 443-0748、 ファックス 443-1761、 e-mail fukushi@yashimata-shakyo.org.jp ヘルプカードを配布しています。ヘルプカードは義足や内部障害、妊娠初期など外見からは支援や配慮を必要としていることがわからない方が携帯し、災害時や日常生活の中で困った時に周囲の方に自分の障害などの支援や配慮を求めるものです。このカードに住所や緊急連絡先、配慮や手助けをしてほしいことを記入します。希望する方には障害福祉課で配布しています。詳しくは千葉県ホームページをご覧ください。ホームページ https://www.perefu.chiba.lg.jp/houfukushin/herupumaku.html お問い合わせ、障害福祉課、電話 443-1649、 ファックス 443-1742。 あなたの支援が必要です、ヘルプカード千葉県の写真が掲載されています。広報八街を多言語対応アプリカタログポケットで配信中。広報八街や八街市議会だよりなどを日本語、英語、韓国語、中国語簡体字、中国語繁体字、タイ語、ポルトガル語、スペイン語、インドネシア語、ベトナム語の10言語で電子配信しています。パソコンなどでご覧いただけるブラウザ版のほか、スマートフォンやタブレットから無料のアプリカタログポケット CATALOGPOCKET をインストールすることによりご覧いただけます。本文をタップすると文字を大きく表示したり音声で読み上げたりします。問い合わせ、秘書広報課、電話 443-1112。 このアイコンが目印ですというイラストとカタログポケットの QR コードが掲載されています。八街市議会3月定例会のお知らせ。八街市議会3月定例会は2月15日金曜から3月19日火曜の日程で行う予定です。一般質問日程、2月20日水曜、21日木曜、22日金曜、午前10時から。お問い合わせ、議会事務局、電話 443-1482。 みんなの広場、伝言版、会員募集、八街シニアソフトボール。日時、毎週土曜日、午前9時から正午、会場北部グラウンド。対象、58歳以上の男性。費用、月1000円。お問い合わせ、越川茂、電話 080-3396-8756。 バウンドテニス、日時、毎週土曜日、午後7時から9時。会場、スポーツプラザ。対象、一般、ジュニア親子、5歳以上。費用、月500円。
問い合わせ八街バウンドテニスクラブ中村、電話 445-4618、 ヨガ同好会、日時毎週金曜日午後6時45分から8時15分。会場中央公民館。費用入会金1000円、月3000円。問い合わせ、庄司光子。電話 080-5459-7917。 八街を考える市民の会。日時毎月第3日曜日。午後1時から4時、会場中央公民館。内容、市政への勉強や提言、ボランティア。対象、成人男女。費用月200円。問い合わせ、和美義政。電話 444-6956。 お知らせ、八街市社会福祉協議会非常勤職員募集。募集内容、生活困窮者自立支援事業、家計相談支援員、主に家計相談を担当する支援員。採用条件、1、消費生活専門相談員、消費生活アドバイザー、消費生活コンサルタント。2、社会福祉主事または社会福祉士。3、社会保険労務士。4、ファイナンシャルプランナー。5、1から4と同等の能力を有する者。勤務日、時間、週4日。土曜、日曜日、祝日は休み。午前9時から午後5時。賃金、時給1200円。交通費規定内支給。応募方法、2月15日金曜から28日木曜に履歴書を八街市社会福祉協議会へ持参ください。申し込み、八街市社会福祉協議会、電話 443-0748。 教育支援資金、生活福祉資金のご案内。所得の少ない世帯の方に経済的な自立と生活の安定を図るため、教育費の貸し付けと民生委員や社会福祉協議会が必要な相談支援をします。対象となる学校、高等学校、大学、高等専門学校など。支援内容、教育支援費、就学に必要な経費、就学支度費、入学に必要な経費。なお、本資金は相談、返済が伴い、貸し付け要件には書類の提出、審査などがあります。貸し付けには一定の期間がかかりますので、事前に電話で確認してください。なお、借り入れできない場合があります。問い合わせ、八街市社会福祉協議会、電話 443-0748。 防災講習会、今災害が発生するかも。あなたは何を考えて生活していますか？日頃からできること、その時にしなければならないこと、要援護者も含めてみんなで考えます。どなたでも参加できます。親子での参加も可能です。日時3月9日土曜日午後1時30分から4時。会場、総合保健福祉センター。未就学児の保育ボランティアがあります。事前申し込みが必要です。定員80人。費用無料。問い合わせ、八街市社会福祉協議会、電話 443-0748。 日曜相談会、生活、お金のこと、仕事探し、引きこもり、借金など一人で悩んでいませんか？社会福祉士など専門の相談員があなたの相談を親身にお受けします。お気軽にご連絡ください。予約が必要です。
日時3月10日日曜午前10時から午後3時会場総合保健福祉センター。対象お困りの方、相談してみたい方またはその家族、支援者など。定員16人先着順です。費用は無料です。なおこの日以外も随時ご相談に応じます。配慮の必要な方は事前にご相談ください。問い合わせ八街市社会福祉協議会内自立相談支援窓口、電話 312-0766。 房総の村古墳巡り体験の参加者募集。日時3月20日水曜、雨天決行、午前9時から午後4時30分。集合場所、八街市役所裏側駐車場。内容、不土器の丘資料館見学、ものづくり体験ほか。対象、成人一般。定員40人先着順です。費用3500円。締め切りは3月8日金曜。なお、八街市役所の駐車場には駐車できません。問い合わせ、八街ユネスコ協会事務局山本、電話 444-1032。 市民のためのがんセミナーを開催。日時3月2日土曜、午後1時30分から4時。会場、モリンピア高津2階、モリモリホール。成田市高津の森 4-8。 内容、知って得する乳がんの話。知っておきたい大腸がん。みんなで学ぼう肺がん診療。定員200人先着順です。問い合わせ、成田赤十字病院地域医療連携課。電話 0476-22-9950。 中途失調者、難聴者との手話学習とミニ懇談会。日時2月17日日曜、午後1時30分から4時。会場、富里北部コミュニティセンター。費用は無料です。ただし、初参加時のみテキスト代として1200円。申し込み不要で聞こえに関係なく、どなたでも参加できます。要約筆記、OHP、OHC でサポートします。問い合わせ、NPO 千葉県中途失調者、難聴者協会、印旛事務所。電話 047-432-8039。 本部事務所、ファックス 461-6533。 パラバドミントン選手の里見紗理奈さんが表敬訪問されました。平成30年12月28日金曜、パラバドミントン選手の里見紗理奈さんが表敬訪問されました。里見さんは平成30年11月22日から25日に開催されたオーストラリア国際大会と、平成30年12月15日から16日に開催された第4回ダイハツ日本障害バドミントン選手権において、車椅子の WH1 クラスの女子シングルス、 WH1-2 クラスの女子ダブルスで共に優勝しました。現在は日本障害者バドミントン連盟の次世代アスリート強化指定選手となり、今後の活躍が期待されます。北村市長、宇沢副市長と里見さん親子の写真が一緒に掲載されています。安全安心な市民生活を応援。八街市消費生活センターナンバー68。迷った時は一人で悩まずお気軽にご相談を。
光回線サービスの変更は、内容をよく理解してから。相談事例1。電力工事のお知らせに訪問したいと言われ、契約中の電力会社だと思い、話を聞いた。この地域は皆、この光回線にしている、と変更が必要であるかのように言われ、書類に記入したら、別会社への光回線申し込みだった。相談事例2。契約中の大手通信事業者 A を名乗る電話があり、光コラボの案内、今より1000円ほど安くなると勧誘された。A 社のプラン変更だと思い、手続きをしたら別会社との契約になっていた。相談員のアドバイス。NTT から光回線を借り受けた事業者、光コラボレーション事業者の参入が増え、これらが提供する光回線サービス、コラボ光の相談が寄せられています。光コラボレーション事業者との契約は、NTT との契約ではありません。安くなると勧誘されても、他のオプションサービスとセット契約だった場合、今の料金より高くなることがあります。勧誘されてもすぐに返事をせず、契約先の事業者、サービスなど契約内容を確認しましょう。内容が理解できない、必要がないと思ったら、きっぱり断りましょう。コラボ光は、電気通信事業法の解約ルールである初期契約解除制度の対象です。解約したいと思ったら、すぐに光コラボレーション事業者に申し出ましょう。知人から誘われた仮想通貨への投資、儲かるはずだ。相談事例、趣味の会で知り合った人に勧められて、1年前に仮想通貨への投資の説明会に行った。仮想通貨を購入すると価値が上がると言われ、約90万円振り込んだ。1年経ったら会社が買い取ると言われていたが、事業者と連絡は取れない。返金してもらいたい。相談員のアドバイス。知人から説明会やセミナーなどに誘われ、売却利益を目的に仮想通貨を購入したところ、儲かるどころか支払ったお金も戻ってこないという相談が寄せられています。仮想通貨は価格が急激に低下するなどのリスクを伴うため、将来必ず値上がりするものではありません。仕組みや取引に伴うリスクなどがよくわからなければ、決して契約しないでください。仮想通貨交換業の登録がなければ、国内で仮想通貨と法定通貨との交換サービスは行うことができませんので、注意しましょう。なお、相談員のアドバイスは、相談事例のほかに、類似した相談のアドバイスも掲載しています。問い合わせ、商工観光課、電話 443-1405。 町の話題。平成30年度 UU スポーツランキング千葉で朝陽小学校が中期大賞に輝く。千葉県教育委員会では8つの運動種目に取り組む UU スポーツランキング千葉を実施しており、中期7月から11月に参加した県内142校のうち、積極的に取り組んだ朝陽小学校が、平成30年12月13日木曜に表彰されました。表彰後はトップアスリート交流会が行われ、東京オリンピックに向けて練習に励んでいるフェンシング選手が来校しました。ほとんどの児童がフェンシングを見るのが初めてで、動きの速さに迫力に圧倒されましていました。千葉県教育委員会提供の
県教育委員会と代表児童で記念撮影をした写真が掲載されています。第56回新春子ども会書き初め展、1月19日土曜から26日土曜、中央公民館で新春子ども会書き初め展が開催されました。市内在住の児童生徒、一般八街書道会、市内小中学校や高校の教員などから1615点の力作が出品されました。表彰式では88人の方に数々の賞が贈られました。北村市長から表彰を受けている子どもたちの写真が掲載されています。盛大に行われた消防出初め式、1月14日月曜、スポーツプラザで八街市消防出初め式が行われ、消防団員236人、消防車両25台が参加しました。当日は八街消防署による救出訓練、招待訓練や消防団員による分列行進、消防操法などが行われました。また消防活動に尽力された118人が表彰されました。式に参加している消防団員の皆さんの写真が掲載されています。63チームが力走、八街市ピーナッツ駅伝大会、1月20日日曜、第62回八街市ピーナッツ駅伝大会が快晴の中行われました。中学女子、女子、高校、一般、オープンの部は5区間を、中学男子の部は8区間をたすきでつなぎ、参加したチームは日頃の練習成果を競い合いました。各部門の優勝チーム、中学男子の部、八街北中学校男子 A、 中学女子の部、八街中央中学校、女子の部、千葉南高校、高校の部、千葉南高校、一般の部、北陽 RC、 オープンの部、桜消防 A、 参加者が力走している写真が掲載されています。これで声の広報八街2月15日号を終わります。朗読はボランティアグループ山彦でした。